状態、真正面を向いたこの、ね、パンダロスタンスの構えから、ね、横下の状態で顔は、ね、相手の方、上半身は向いたまま、左斜め45度しっかりと向いた状態で猫足立ち。この状態から膝をしっかりと抱え込んで、ね、相手の顔の真横に横蹴りを出して、その後に、ね、掛け蹴りで引っ張って、ね、位置でここまで回して猫足立ち。この構えから相手の顔の真横に、横蹴りを蹴って掛けていくね。で、構えも斜め45度ね、90度向いた方に猫足立ち。上半身はそのまま、一番本当は右の方のが入りやすい。例えばちょっとでもこう構えてればここにストーン、はい、ね、で左利きで前足でもできる。左利きに対しては、ね、ここを狙っていく。前足の練習会というふうにアイロンで、ね、これが顔で、ここの顎だったんです。これも一緒、横蹴りと同じね、途中の原理、膝をここに持ってくる、膝をここに持ってくる、そしたら膝を今度はこっちに持ってくる、こう返す、キュッキュッで、あとは膝から下を伸ばす、1で返して、あとは膝を伸ばす、ね、それを同時にやると、ね、この状態から何となく、うん、ちょっとしてた。